すごく気持ちよくなってすぐに走ってしまう走り屋の自称ウクレレ貴公子スギちゃんと申します。よろしくお願いいたします、ウクレレとかね、ウクレレに限らず音楽はね楽しくやりたいなと思ってますので、皆さんよろしくお願いいたします。楽しいがモットーの自称ウクレレ貴公子スギちゃんですね。楽しいことしかしないじゃあいきますね。皆さん、この歌多分知らないと思いますくしゃみとほぼ同時におならが出るっていう歌をね作りましたはい作った歌あんまりねこの歌ねあんまりこの歌は歌ってないです。なぜかというとね好きになる人ともうなんか下品すぎて嫌いになる人ね真っ二つに分かれるんで真っ二つ半々に分かれるんでねはい、はい、じゃあ行きます。はい、はい、じゃあ行きます。タイトルがさ、いい歌やな。そう、面白いでしょ。くしゃみとほぼ同時におならが出る。いきます。ワン、ツー、サン。ほぼ同時におならが出る。力んで必ずおならが出る。おならの匂いが臭すぎてくしゃみをしたことを忘れるけど、くしゃみとほぼ同時におならが出る。力んで必ずおならが出る。今の誰ですか？歩くとなぜかおならが出る。力んで必ずおならが出る。右足が先か左足が先かわからんけどおならが出る。力んで必ずおならが出る。くしゃみが先かおならが先かそんなことどうでもいいのです。クシャップクシャップクシャップ辛いので早く止めてくしゃみとおならの両方ともありがとうございますちょっとくしゃみするとこやっぱりね走ってしまいましたね。走り屋です。ありがとうございました。